皆さんこんにちは、広報課の佐藤です。ジョグメックアナリストアイでは、最新の資源エネルギーに関するニュースやイベントなどを取り上げ、ジョグメックの専門家に分かりやすく解説をしていただきます。本日のゲストはエネルギー事業本部の森理事です。本日よろしくお願いいたします。昨年森理事はアメリカのタイム誌が選ぶ最も気候変動に影響力のあるビジネスリーダー100名に選出されましたね。改めましておめでとうございます。ありがとうございます。まあ、これも私と一緒に仕事していただいているジョグメック の職員の皆さん、あるいは他のお仕事を一緒にしている業界の皆さんのおかげだと思っておりますので、感謝しています。気候変動に関しては、日本政府が2050年までにカーボンニュートラルの実現を目指す中、ジョグメックもさまざまな取り組みを実施していると思いますけれども、こういった背景の中で、森理事が今回選出された理由についてお伺いしてもよろしいでしょうか。はい、液化天然ガス LNG の、バリューチェーンの、天炭素化クリーン化に向けた国際連携の取り組みですね。いろいろまあやってまいったんですけれども、特にクリーンイニシアチブと言われる日本政府と LNG 生産者購入者とともに推進しているこのクリーンイニシアチブの取り組みが評価してくださったのかなというふうに思っております。クリーンイニシアチブとは具体的にどういった取り組みなのでしょうか。はい、クリーンイニシアチブのクリーンですけれども、クリーンはコアリションフォー LNG エミッションアベイトメントトゥワーズネットゼロの頭文字を取ったものです。日本語ではネットゼロに向けた LNG からのメタン排出削減をするための国際連携と、まあ、そんないったようなニュアンスかと思います。環境負荷が少ないということで、英語のきれいなを意味するクリーンに引っ掛けております。確かに LNG は他の石油や石炭といった化石燃料と比べて温室効果ガスの排出量が最も少ない。こういったことからトランジションエネルギーとして重要とよく聞きますよね。そうなんですね。しかし一方で、天然ガスの主成分であるメタンというのは温室効果ガスの一つなんですけれども、大気中に放出されるとですね、まあ、20年後は二酸化炭素の80倍もの温室効果があるというふうにされています。したがって LNG の生産過程で排出されるメタンの漏洩をいかに低く抑えるかという対策が非常に重要となってきます。日本はご承知の通り、世界第2位の大規模な LNG の輸入国です。日本政府はですね、以前から LNG 参照会議という会議を主催していまして、でその場で LNG の生産国の方々、あるいは消費国の方々、購入者の方々が一堂に会して LNG の役割ですねについていろいろ議論するという会議があります。でこの会議においてクリーンイニシアチブが立ち上がりました。2023年の LNG 参照会議において、ジョグメックと、それから日本のジェラさん、それから韓国のコガスさん、これらが共になってこのイニシアチブは立ち上がりました。で具体的にどのようなことをしているのかというとですね、 LNG の購入者が LNG 事業ごとにメタン排出の管理ですとか削減取り組みに関して内容を LNG の生産者の方に情報提供を依頼します。でそれによって収集された情報をジョグメックが取りまとめて、私どもジョグメックのプラットフォームで公表します。またベストプラクティスがあればそれも合わせて公表します。でこれまで企業単位でLNG の生産過程におけるメタン排出の公表をしていたという例はありますけれども、プロジェクトごとに、その情報を公開するという取り組みが、クリーンのユニークなところで、これは世界初の取り組みというふうに考えています。なるほど、非常に画期的な取り組みですね。その2023年のイニシアチブの立ち上げ以降ですね、現在に至るまでどのような成果があったのでしょうか。はい、初年度ですね、いろんな会社の方にデータ提供をお願いしたりですとか、あと購入者の方に入っていただいたり、そんな努力をしてまいりましてですね、昨年2024年の10月に広島で開催された LNG 参照会議において、
クリーンアニュアルレポート2024というのを公表させていただきました。で、おかげさまで現在では24の企業の方々に参画していただいているところでございます。またゾグメックのメタン排出削減の取り組みとしては、インドネシアのプルタミネですとかマレーシアのペトロナスと共同で LNG や天然ガスの生産現場でのメタン排出削減の共同事業なんかを行っています。またマレーシアのペトロナスとは ASEAN 地域で初となるメタン排出管理技術の実証設備の設置に向けて今準備しているところでございます。アジアの風土に合った測定技術の開発というのがこれによって可能になるのではないかと思います。佐藤さんもご存知と思いますけれども、国連 の持続可能な開発目標 SDGs、17の目標がありますけれども、その中に作る責任、使う責任という目標があります。でクリーンイニシアチブというのは、使う責任にあたるわけなんですけれども、このように LNG を使う側からのアプローチ、 LNG のバリューチェーンのクリーン化につながる、こうした取り組みというのはこれは世界でも初めてなんじゃないかなというふうに思っています。ジョグメックが LNG 生産者と購入者の架け橋となって、バリューチェーンにおけるメタン排出の削減と透明性の、確保、こういったものがより一層強化されることが期待されますね。はい、その通りです。それではここからはクリーンな LNG の可能性についてお伺いしたいと思います。これまでに森理事は数多くの LNG プロジェクトに携わってこられたかと思うんですけれども、 LNG がクリーン、こういった概念というのは比較的新しいものなのでしょうか？そうですね、LNG がクリーンだということ自体はそう新しい概念でもないと思います。1990年代ぐらいからですね、石油やですね石炭に比べて LNG 天然ガスというのは、環境負荷が低くてですね、再生可能エネルギーと、共存するのに適しているエネルギー源として注目されていました。しかしですね、天然ガスが温室効果ガスを排出することには、変わりはないので、トランジションエネルギーとして使っていくにしてもですね、いかに LNG の製造過程において、温室効果ガスを排出をするのを少なくしていくかっていうのは非常に重要なことかなというふうに思います。最近の具体的な業界の取り組みですけれども、 ELNG というのがございます。これは動力とかプロセスにおいてですね、化石燃料ではなく再生可能エネルギーなどのクリーンな電力を使用することで、従来の LNG プロセスに伴う二酸化炭素の排出を低減する、そういった取り組みもあったりします。ご承知の通り、最近その脱炭素化の向けての動きっていうのはこうした状況の中で進んでいると。ただ一方で地政学リスクも高まっていると、そういったような状況の中で LNG というのは原油に比べてですね、天然ガスというのが地域的な偏在が少ない、それからあとパイプラインに頼らずして船で日本に天然ガスを運ぶということができる、こうした面からエネルギー安全保障への貢献というのも期待されます。こうしたような利点がありますので、 LNG は環境配慮とエネルギー安全保障の両立をさせることのできるトランジションエネルギーとしての役割が期待されます。天然ガスは相対的に環境負荷が低いエネルギー源であることに加えて、中東情勢などの影響を受けやすい石油と比べても地政学リスクが低い、こういったことから供給源の多角化を図りやすいといったことと理解いたしました。2025年2月に閣議決定されました第7次エネルギー基本計画では、エネルギーの安定供給と脱炭素を両立するといった方向性が示されました。エネルギートランジションのこういった動きの中で、クリーンな LNG が果たす役割というのは大きいのでしょうか？はい、大きいと思います。温室効果ガスを減らすためには再生可能エネルギーの利用拡大というのがこれは必要になってきます。一方で、今の時点で、化石燃料が、日本のエネルギー供給の大きな部分を担っているのも確かです。
エネルギーの安定供給を確保しながら現実的なエネルギートランジションを進めていくために、再生可能エネルギーと並んでクリーンな LNG というのは重要だと思っています。佐藤さんがご指摘の第7次エネルギー基本計画ですけれども、こちらによるとですね、 LNG は2050年より先にも使われるトランジションエネルギーと位置づけられています。で、今回のエネルギー基本計画というのはいくつかのシナリオに分かれていましてですね、で天然ガスの需要っていうのは、技術が進展するシナリオにおいては需要は2040年に向けて減少していくということになっていますけれども、一方で技術が期待したほど進展しないという状況においては2040年においても現状と同じぐらいか、あるいは少々増える、そういったようなシナリオが描かれているところでございます。でこうした中でクリーンイニシアチブの取り組みを通じた LNG のメタン排出削減の推進というのは非常に重要だと思っております。またそれに加えて私思うんですけれども、クリーンイニシアチブの取り組みというのは今後さまざまな可能性を秘めているのではないかと思います。さまざまな可能性ですか？はい、今の段階ではクリーンイニシアチブは LNG 産業におけるメタン排出削減の取り組みを広く皆様にお伝えするということを役割を担っています。ただ今後はですね、それに加えてより多くの皆様にこれを使っていただくことができるんじゃないかなと、利用していただけるんじゃないかなというふうに考えております。例えば金融機関の方にこの、クリーンの、アニュアルレポートに記載されている、情報をご覧になっていただいて、意思決定のご参考にしていただいたりですとか、あるいは保険業界の方に、ご覧になっていただいて、例えばそのクリーンイニシアチブを利用して、成果連動型の保険商品、そういったものを開発するようなことが あるというふうになったらいいなと思っているところです。今後5年とか10年経つと、世の中どう変わるか分かりませんので、クリーンも今想像していないような使われ方をされるのかなと思うと結構楽しいもんですね。なんだかワクワクしますね。そうですね。ということはジョグメックにもより機動的な役割が求められそうですね。はい、おっしゃる通りでして、やっぱり先がなかなか見えにくい時代において、ジョグメックのような日本政府と一緒に働いている、機関がですね、さまざまな可能性を国民の皆さんに提供するというのは非常に重要だと思います。私どもは、メタン削減のみならずですね、2022年に法改正をして、水素ですとか CCS ですとか脱炭素化低炭素化に、資するような業務というのも新たに対象として加えております。で私の所掌しているエネルギー事業本部においては、技術のサービス、それからインテリジェンスのサービス、ファイナンスのサービスを通じてですね、そうした世の中のニーズに敏感になって、皆さんにサービスを提供していきたいなというふうに思っています。変化の非常に大きい世の中において、ジョグメックには何ができるかを常に考え続けていくことが大切ですね。はい、おっしゃる通りです。今回は分かりやすくご解説いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。ここまでご覧いただいた皆様ありがとうございます。今回の動画がいいねと思った方は高評価とチャンネル登録をお願いします。ジョグメックでは公式ホームページにて資源エネルギーに関するさまざまなレポートなども公開しておりますので、合わせてご覧くださいませ。それではさようなら。さようなら。